YouTube TV。優作兄さんのちょいずりちょいずり。これ上行けんのかな。牛が多い。どうも優作兄さんです。来たよ来たよ来たってまたレイゴーベイワッカー。さあそういうわけでね、優作兄さんでございます。今日のちょいずれマックスはですね、夕まずめということで、帯琵琶湖に来ておりますよ。まあね、今日はもうサクッといきましょう、ね、そんなわけでね、今日は夕まずめ一本勝負いったろうじゃないの。奥さんいったろうじゃないの。それではちょいずれマックス、今日はやったるでいこうギャオ。はい、そういうわけで着きました。ここですよ、今日のフィールドね。まあここ琵琶湖の本校前がね、でこのヤムネが今日はこのポイントいいんじゃないでしょうか。それでは恒例のタッグ紹介いきましょうかね。本日はね、こいつ大はタトゥーラ、そしてロットはこいつアブガルシアホーネットスティンガー。このタッグでやったろうと思っておりますので、早速行きましょう。もしよいわ行こう。さあほんじゃのもう壮大なマザーレイク琵琶湖があります。今日はここから行こうと思う。ちょっと険しい道来たね。虫が多いわ。そんなこと関係ねえぜ。早速行こうか。それでは行こうぜ。一投目行くぜ。さあ始まりましたよ、ちょいずりマックス夕まずめでございます。ここもねフィールド的にはね、初めてそやね、釣ったことはないね。雰囲気最高。ええ感じやと思うんやけど、おったら食よるで。この辺めっちゃおりそうやけどね。絵柄見ます。絶対おるんちゃう。久しぶりにねおばあちゃんをねゲットしたいと思うんで、今日はね気合入ってます。めっちゃええ感じやろ。おりそうな雰囲気するやん。雰囲気やねんけどな。どんどん行こう。どんどん行こう。
来ていいんだぜ。恥ずかしがらずに来ていいんだぜ。ダメやねー。ダメだベンベン。あがもう日が暮れてきた。これではダメだね。何の収穫もない。新しいフィールドや言うて来てみたもののや。何の手応えもございません。ダメだ。何をやってもダメ。奇跡よ、起きてくれ。いや、奇跡は起きるもんやない。起こすもんやね。そう俺は思うけどね。優作さん言ったもん勝ち名シーン。無反応。ガチャ TV